はい、今回はテレビゲーム15と言えばいいのかな、 15? まあカラーテレビゲーム15ですね。まあ前回だいぶ前ですけどもやりました。でこのね後期型をこの間発見したんでね、ちょっと軽く見ておこうかなと思います。まあカラーテレビゲーム15というのは変わらないんですが、一応型番がね S から V になってますね。 V にね、まあ色もちょっと変わってますね。黄色かな、黄色からオレンジと言えばいいのか、まあ微妙な色なんですけどもまあ赤っぽいオレンジというのが後期型です。ただ収録タイトルは変わらないようですね。あとコントローラーがちょっと微妙に違うような気もします。まあゲームのねタイトルは変わりませんね。トータル15ゲームが入ってますけども、このねコントローラーがちょっと違うように見えました。ですのでちょっと比較してみたいと思いますが、届くかな。ほらボリュームつまみのところが大きさが違う。違います。後期型の方がでかいですね。ちょっと高さに違いがあると不公平ですので、同じ高さで比較したいと思いますが、このように左側が後期型ですね。まあ明らかに大きいですね。まあそれ以外にどうかな、触り心地もチェックしたいと思います。ああこちらはですね、なんて言えばいいのかな、なんか摩擦を感じますね。ぐるぐる回した時に重さを感じます。後期型は非常にスムーズですね。動かした指に対してほぼ同じ動きをしてくれます。重さを感じません。あとあれか、なんかねストッパーというかぐるぐる回り続けませんね。前期型はですね、もうずっと同じ方向に回り続けます。ひたすら回るのに対して後期型はどこかで限界に達します。逆方向もそう。こんな違いがあるんですね。まあ一般的にブロック崩しとかね、当時のポンと言われているゲームなんかは可変抵抗っていうかねボリュームタイプが多かったんですが、この初期型前期型のね黄色いやつはなんともあのマイクロスイッチ型というのかな、内蔵されていました。でちょっとひねるだけで動かせるんですが、等速でしかね動かせないんですね。ですのでちょっと離れたところにねボールが飛んできちゃうとパドルが追いつきません。それに対して今回の後期型はですね、まあボリューム式に変更されてますんで、まあさっとパドルを動かすことができるはずです。プレイする前にちょっとね裏側を見ておこうと思います。裏側は電池ボックスになってますね。前期型型番が CTG15S になってます。 S です。それに対して後期型の方ですが CTG15V になってますね。 V です。まあどちらも単に乾電池6本で駆動します。後期型の方はひどく錆びてますね。では電源を入れます。動いちゃったね本体、軽いから電源オンです。つきました。なんともこうね懐かしいです。パドル今前期型ですね。確かに何だろう、重みを感じますね。スーッといかない、やや遊びがあるっていうのかな。遊びってわかるかな、まあ車とか乗ってればなんとなくわかると思うんですけども、まあスッとすぐには動かなくて、あるところまで力が入るとパドルが動くといった感じですね。この微妙な動きがねちょっとゲームプレイに影響するんじゃないかなと思いますね。なんとかな、こう重さを感じますね。わずかにパドルをひねっただけだと動かないですね。
でギュッと回転させると動くんですけども、等速ですね。確かに同じスピードです。早くパドルをひねっても、パドルじゃないな、このボリュームつまみのようなものをひねっても、このパドルはね、全く早く動きません。完全に同じ動きをしてますね。等速ということですね。なるほどね。ちょっとこの辺が不満が出たんじゃないかなと思います。では後期型、えい、あ、また同じ過ちを人は繰り返してしまいますね。さあ電源オンですが、あー、つかねえつかない。ジャンクで購入したんですけどもね、動かないと確かに書いてありました。開けてみよう、とりあえず、プラスドライバー4本ですね。プラスドライバーで開けることができます。プラスのネジですね、後期型です。今開けてきました、簡単に開きますが、電池ボックスにね配線が来てますんで、あんまり強く引っ張っちゃうとちぎれてしまいます。は中の基板小さいですね、箱の割には先ほどのネジ、やっぱりこう電池漏れの影響で錆びてます。いやー、クラシカル、 CPU が乗ってない時代ですね。ちょっとズームして見ていきたいと思いますが、これだけ見ていても特に液漏れとかは確認できませんね。 IC チップは三菱です。まあこのテレビゲーム機は三菱製ですね。三菱が開発して、まあ販売が任天堂ということで、まあ任天堂が一から開発したのはあのブロック崩しからですね。まあこんな感じでどこが壊れているかよくわかりませんはい、いかがだったでしょうか。テレビゲーム15ですね。まあその後期型になります。まあ残念ながら動きませんでしたねちょっとねこうパドルの性能をね比べてみたかったんですけど、残念ながらこの初期型しか動きません。ちょっと今現状どうにもなりませんが、まあ違いはですね、パドルの性能ですね。一段とこうやりやすいコントローラーに進化しているのが後期型です。オレンジ色が目印。ではまた。